これはダメ、パパもやる。どこにつけるの？さっくん、危ないから。これ難しくない。パパ、アイスクこれ難しくない。難しい、暑いからだね。なんで？大丈夫。また潰せちゃうよ。で、ひさくん、バター触って溶かし塗って、じゃがいもに塗って、ベタベタベタって。これなの。ペタペタするんだ。やってみたくなっちゃった。こうやってやるんだ。難しかったし、ちょっと難しかった。難しかった。だってね、焚き火終わる前で見てなかったからわからなかったんだよ。だからすごい。パパすごい。潰さないの？潰しちゃうの？じゃあいただきますって言うけど、ひさくんは食べないの？パパ味見してみるね。ちょっとやめて。あんなに。これどうやってやるの？これは。後で。食べたくない。溶けてるから。
でもしたくんね、ご飯食べないとサッカー行かないからね。ガキくんのお腹すいてない。後でふりかけご飯食べたらサッカー行く。ふりかけご飯食べなかったら家で食うね。だけどいさくんこういっぱいあるから食べ過ぎたらね。これパパが半分食べる。うんち出ちゃうから。なーねー。やっちまったな。じゃあこうやって切ってこうやってあれ食べ過ぎるとうんち出ちゃうんですよ。なーにー。最初のスプーンがあってね、切ってくるこれ。これね。じゃあこれはこれできるよ。置いとくな。水でやらん。なんかいさくんのこんな水だったらやらん。水にバタキジャムをね、ここに入れるのやだな。バタケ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 バタ食べてみよう。どれ食べるの？ちょっと待って。みかんどれ食べる？これ一つ食べてみる？美味しくない。美味しくない？熱い。おいしい。美味しい。ちょっとおいしい。ちょっと美味しい。まだまだ食べたい。まだまだ食べたい？パパなんで？さっきなんだって見てたの？時計見たんだよ。何？時計。見えないでしょ。時計見えないの？もう見えたよ。見えない。最後家の中に帰ろう。ご飯は？待って、今持ってくるから。じゃあ、シャク持っていくか。